ブプレゼンツコピーライターに聞けポッドキャスト、東京コピーライターズクラブ通称 TCC は今年で創立50周年、東京を中心に日本全国で活躍するコピーライター CM プランナーの団体です。この番組では毎回日本を代表するコピーライターをゲストに迎え、お仕事の話はもちろん、その他さまざまなテーマについてお話を伺っていきます。 iTunes でお聞きの方は定期購読にご登録いただくと、新しく配信されるごとに自動でダウンロードされます。ぜひ登録してお聞きください。皆さんこんにちは。東京コピーライターズクラブ通称 TCC プレゼンツコピーライターに聞けポッドキャスト、ナビゲーターは TCC 会員服部隆之さんと事務局矢沢美也子でお送りします。今回で富田さんの最終回になります。5回目です。よろしくお願いします。よろしくお願いします。まあ何と言えばいいのかな、リクルートのディレクターとして、まあ、求人広告のプロとして、あと前回伺ったようにこう若い人の働き方のことを考えていくっていう立場から、今こういう番組やってるように、正直コピーライターっていう職業が、まあ、人気が下がってきたり、まあ、イメージがバックとしてきている中にあって、そのリクルーティングのプロが考えるこうやったらコピーライター人気出るんじゃないのみたいなお話を伺えると嬉しいんですけど、うんうん、そうですね。なんか例えばこれが仕事的に捉えると、よく言うのって営業の仕事は何の仕事ですかというのが、物を売る仕事ですとなった瞬間に人って集まらないんですよね。でそれが、お客様の相談を聞いて、具体的にどうやって解決するかを考えるコンサルティングに近いですというと、グッと人気が出たりしますと。でそれって別にどっちとも正しい話なんですけど、なんかその仕事の定義を、どのようにものの見方として捉えるかということと、そのなりたいとかなりたくないと思ってる人たちに対して、そこをどうやって払拭したりとか、あるいは魅力付けするのかみたいなことを、なんか大体自分は仕事でよくやってます、うん、なんでまあその時にコピーライターが今仮に人気がないとした時に、まあそれは文章を書くことが人気がないのか、あるいはその前の企業の魅力とか、あるいは企業のコンサルティングを捉えるとか、うん、みたいなことが興味がないのかとか、まあ、その辺でもなんか違うかなと思うんですよね、うん。で多分広告業界今全般的に若干人気がないと実は言われていますので、多分コピーライターだけの話ではないし、まあ、あとは会社の中のコピーライターのなんか立ち位置も変わってきてたりすると思うんで、まあ、いろんな要素がなんか変化として起きてるのかなっていうのはまず前提として自分は思うんですけど、考えた時にやっぱり自分はコピーライターというのを一行の言葉を書く仕事であるということは、もうなんかそこに定義をした瞬間に、さっきの営業のものを売るとなんか同じことのように感じるんですね、うん。でじゃあどういう仕事というふうに捉えた方がいいとか、捉えて社会に発信したいかっていうと、やっぱり一番分かりやすいのは、少なくとも企業が存在しないと社会って成り立たないので、うん、そうすると多くの企業が繁栄するとか、まあ、もっと大げさに言うと企業の応援をして日本の GDP を上げるとかっていうものを広告とか、コミュニケーションが支えるとした時に、それって、当事者である企業はやっぱり客観性を持てないから、外部の広告会社が存在しているというふうに自分は思ってるんですけど、その魅力とかギャップ、どう見られているかというギャップを最も捕まえるのが上手い人たちがなんかコピーライターには多いっていうふうに自分は思ってるんですよね、なんでやっぱりコンサルまで行かなくてもいいけど、お客様からの相談相手として、誰よりもこの人に相談したいというふうに、思ってもらえる仕事ってやっぱりすごく頼られる仕事だと思うので、でその時に、手段としてやっぱりコミュニケーションを考える、まあ、広告を作るとか、まあ、ウェブでもいいんですけどもみたいなことをやりながら、さらに最後の形作るところまでできるみたいなものはやっぱりコピーライターの仕事のなんか本文だと思うので、一行書く力を捨てる必要はないんだけど、一行の書くことに固執する必要もないかなっていうのはなんか今思ってるところですね、そうなってくるともう、例
例えば募集広告をするとしたらコピーライター募集ではなくて、うん、全然違う、そうですね、うん、多分コピーライターという、まあ、職種名は別にそのままでも変わってもどちらでもいいのかなと思うんですけども、うん、いずれにしてもその仕事が会社とか社会のために存在している価値を自分は多分言葉にしに行くかなっていうふうに思いますね、うんうん、なんでやっぱり、まあ、極端なし日本をもっと明るく良くするにはどうしたらいいかみたいなものを、うん、今の総理大臣から仮に誰か皆さんが相談されたとした時に、うん、何か答えは言わなきゃいけないじゃないですか、うん、でその時ってやっぱり総理大臣が自ら、手足を使って、やる仕事ではないのでやっぱり発信力みたいなものって総理大臣に一番求められると思うんですけど、うん、そうすると彼が何を持って発信するかってやっぱ言葉とか、うん、そういったものになってくるので、そうするとやっぱりそこに対しての相談相手の価値っていうのは、うん、なんか総理大臣で想像しても大きいならやっぱ企業とか製品でいくともっと大きいんじゃないかなっていうふうに思うっていうところですかね、うんうん、なのでそのアイディアの一番最初の思いつきを考えるとかきっかけを考えるとか、うん、まあ、その原因問題を考えるとか、まあ、そういったところを多面的に見れる仕事、うんうん、だから相談したいと思われるし、その上で、ちゃんと形作るときに、言葉に落とし込むっていうところまで含めてコピーライターの仕事、うん、なので書くだけの仕事ではもうないかなっていうふうには自分は捉えてますね、うん、もちろん一コピーライターとして捉えるとやっぱ書くのが面白いとか、うん、書くのが好きっていう人もいますし、でも一方で書くのが嫌いだけど結構優秀なコピーライターの人とかもいたりするので、うん、まあ、その辺はスタイルはそれぞれでいいかなと思うので、うん、自分は書くのが好きでも嫌いでもいいので、うん、どんな形であれ、相談に乗ってとか、発信をしていくとか、うん、まあ、その責任を背負うとか、うん、そういったものをなんか広い視野感で捉えて、考えている人であれば逆に、うん、これからのコピーライターにはとても求められるんじゃないかなっていうふうには思いますね、うんうん、ちなみにご自分はどういうタイプのコピーライターというかクリエイターというかっていうふうに聞かれたら何とお答えになりますか？どうだろうな、そのできてるできてないは別にして自分はとても欲張りなので、そのコピーいわゆる技術としてのコピーのレベルも高くありたいのは当然ですし、一方で、数字とかにもちゃんと強くありたいとか、うん、コンサルタント的にこう相談相手として返す話の内容質も高いとか、うん、まあ、世の中に精通してる知識も多いとかみたいな、うん、なんていうんですかね、そのすごくスーパーなものをちょっと求めてるから、うん、逆に全部中途半端なところもあるんですけど、なんかそれぐらい、相談相手の一人としての価値を高めたいっていうところは自分は常に心がけてますね、うんうん、でもまあじゃあうちのメンバーとかでいくとみんながそういう全部やりたい人でもないので、うん、書きたいのを本当に極めたいんだったらやっぱり技術として高いレベルであってほしいし、うん、いや書くのはそうでもないんだけども相談相手としてちゃんとなりたいっていう人であれば、うん、その相手価値を高めるべきだし、うん、まあ、コピー含めてコミュニケーション全体みたいな話であればそのプランニングの質を高める、うん、まあ、みたいに多様性あってもいいかなと思うんですけどね、うんうん、じゃあ最後になると思うけども、はい、今後の富士さんが、まあまあ、今かかったらそのかぶっちゃうのかな、目指していこう、うん、こういうことをしていきたいなっていうお話を伺えたらと思うんですが、そうですね、まあ、まずは、まあ、自分もコピーライターでありつつまずは会社員というのもあるので今の会社に自分は好きで、働いてるんですけど、うん、まあ、そこにいる人たちが、もっともっと、お客様とか世の中のためになれるよとか、うん、まあ、もっと言うと感謝される存在になってほしいから、うん、本当に、まあ、制作とかの仕事を通してどれだけこうありがとうって言ってもらえる人たちになれるのか、うん、その集団としての強さをなんかすごく作っていきたいというのがうん、ありますね、うん、でそれがすごく広がれば広がるほどなんかありがとうが大きくなる社会みたいに
なっていくというふうに捉えることもできるし、うん、当然そのコミュニケーションを見て動く人たちも増えるので、うん、そうするとやっぱり、まあ、就職とか結婚とかいろいろやってるんですけども、うん、その選択をした人たちがもう本当に理想は誰一人後悔しない社会を作っていくのに、まあ、あの自分一人じゃできないんだけど組織とか会社とかで、実現していければいいなっていうふうには強く思ってますね。うん、だからやっぱり、ね、世の中、まあ、みんなコピーライターになりたいという人たちも同じかもしれないですけど、今の会社で悶々としてる人もいれば、逆にコピーライターになりたくてなったんだけどなった後に悶々とする人もいたりするのも事実で、うん、そういった一人一人の考えがちゃんとあの実現できる社会とか、うん、まあ、そこに過ちを起こさないようなコミュニケーションを提供するとか、うん、みたいなものは、まあ、逆にうちの会社 の、 あのやっていることに近いので、うん、まあ、そういった社会づくりのための一環として、うん、お客様に向いていったり広告を作ったりみたいな形で捉えているところですね、うん、なんか壮大な感じに聞こえますけど、別になんかそんな大げさな話というよりは、今までの回でも結構何回か話してるんですけど、あの、ね、いちみさんの話をさせてもらったんですけど、それぐらいなんか発信をするとかコミュニケーションによって影響を与えたりとかっていうのは、少なくとも自分は20年前の出来事が未だに脳みそにちゃんと焼き付けられているので、まあ、そういった誰か一人に影響を与える仕事というのはやっぱり広告の醍醐味かなと思うんで、まあ、なんかそういったものに対してマイナスではなくてプラスにちゃんと影響を及ぼしてあげたいなっていうところが強いですかね、うんうん、では今回まで富田康典さんに5回お話を伺いしました。どうもありがとうございました。ありがとうございました。ありがとうございました。皆さん頑張ってください。コピーライターに聞けでは、皆様からの質問、ご意見を募集しています。コピーライターに聞いてみたいことや、番組への感想など、ぜひお寄せください。宛先は、podcast@tcc.gr.jp。皆様のメールをお待ちしております。この番組は、東京コピーライターズクラブがお送りしました。